すべての楽器の音色を自分の好きなように調整ができる。これもね、またちょっとね、マニアックになりますけどね、めちゃめちゃ面白い。ちょっとやってみましょう。トラック4のね、音色を調整をね、してみましょう。でね、まずはね、ミキサーで、トラック4の音だけにするんで、そうです。このね、ソロボタンを押しておきます。オーバービューに戻るときは B ボタンを押すと戻ります。ちょっと聞いてみましょうか。ね、こんな感じで。じゃあここで X ボタンを押して別の画面に移動でガジェット ねこうまあたくさんねこうつまみがあって、ね、混乱すると思うんですけれども、で例えばここのつまみを動かします。ミニスティックでこういう風に動かすこともできるし、 A ボタンを押しながらこうやって回すとね、まさにつまみを回しているように動く。でこれもね、ちょっと聞いてくださいね、何が変わったか。ね、余韻がこうやってやるとファーンファーンってね、余韻が長いんですけど、こうやってやると、ね、余韻が短くなると、ね、ここはね、フリケンシーなんていうふうに書いてありますけどね、これもねちょっとね動かしてみましょうか。こんな感じ でこれをねもうちょっと閉じてみましょうか。なんか柔らかくなりますよね、音がね。こうやってやるとね、結構派手になってくる。ここね、ピッチって書いてあります。な、何が起こるでしょう。ね、音が高くなる。で、こっちも。ね、すごい音が高くなる。でも、じゃあこれをこうやって戻すと。あ、こんな音、あ、これいいなーなんですね。で、また実はね、ここの、ここもね、A ボタンを押すと、まだね、他にもね、こういろんなつまみがあるのでね、ね、これ、ちょっと回しましょうか。このディチューンっていうね。ね、音がすごい変わったの分かりますか？ね。で、例えばね、じゃあここの。ね。例えばここをこうやって回してみると、ね、全然変わりますよね。すごいこう、わわわわわってね、響くみたいな感じでね。どのつまみがどういう役割を持っているかというのは、ウェブページの方に細かくは書いてあるんですけれども、全部のつまみの役割をね、覚えようとするのはこれね、結構大変なんで、まずはね、自分が、あ、このつまみ動かすの好きだなっていうのをね、見つけてみるのがね、おすすめです。